はい、皆さんお疲れ様でございます。はい、今日今この動画撮ってるのはね、8月の20日ですね。はい、8月の20日の今午後、2時47分ですね。はい、珍しくねお昼から動画を撮っておりますけどね。はい、今日ね午前中朝南区の朝日に行って、朝日の現場に行って手摘みしたんですけどね、そこの現場で、ね、久々にやっちゃいましたね。はい、住宅のね、マス、薄いマスか薄いマスかちょっとよくわからんかったんですけど、あれをねちょっと割ってしまいましたね。はい、こんな感じですね、見事に割れております。なんか古いね、昔のなんかマスで、鉄製の鋳物製の、もう厚みがね見た感じ多分1センチもなかったと思うんですよね。はい、でそれがね、まんまと、まあ、コンパネを一応、ね、木のコンパネを1枚引いて、まあ、でもそこをね通らないとどうしてもその敷地に入れないとこだったんで、でまあそれでねコンパネを引いて通過したんですけどね、結局割れましてね、バキッと。はい、まあね、それ多分、まあ、その蓋をね取っ替えることにはなると思うんですけど、はいね、一応会社と現場の監督にね報告をしまして、はい、一応、まあ、まだねちょっとどうなるかわからんんですけど、まあ多分ね、蓋の特会でね済むと思います。はい、まあああいうことがあるんでね、結構この新築の現場とかね、あと一般のね住宅にリフォームの現場とかで入ったりするんで、はい、まあね、気をつけないといけないんですけどね、気をつけたつもりでねコンパネ引いてやったんですけどね、はい、ちょっと割れてしまいましたね。はい、でここは今八本松駅の前ですね、 JR 八本松駅の周辺ですね。はい、ここから右折して、今から入れ替えですね。今入れ替えに行っております。はい。もうちょっと行ったらね、左側に自衛隊のね、陸上自衛隊の演習場がありますね。はい。もう少しですかね。あと1、2週間ぐらいでどうなんですかね。少しは涼しくなるんですかね。なんかもう、ね、全国各地ね見てますと、本当ね40度を超えたとかね、そういったのばっかりなんでね。たまに広島県が38度とかあんな感じだとね、あ、意外と広島って涼しいじゃんみたいなね感じに錯覚に陥るんですけどね、一瞬。はい、全然そんなことないですね。もう38度も40度も多分変わらんと思いますね。はい、暑い。お風呂のね温度はね40度と41度って全然違うんですけどね、お風呂のお湯はね。はい、もう気温はねもう多分そこまでもうこれ変わらんと思いますね、38も40もね。どうなるんですかねこの先ね、本当ね、もう下手な話、部活動とかね、子供たちクラブ活動とかねできなくなりますね、本当ね、これは危ないですよね。命に関わるような暑さになってきますからね、本当よくやってましたよね、ね、高校生とか高校の野球部とかね、もう休みなしでやりますから本当ね、そうやってそう考えたらなんかだんだんやっぱり子供たちのねその運動能力とか体力とかそういったものってだんだん落ちてくるんかなと思いますね、単純にね。なんかね、だからプロ野球、例えばプロ野球なんかね、ドラフトとかで選手が指名されたりしますけど、そのプロ野球自体のねなんかレベルもどんどん下がっていくんかなとかねふと思ったりしましたけど、まあそこまではならんかな。練習がね、本当毎日毎日もう一日中やってたらこれ本当ひっくり返りますよね。暑い、本当暑いです、ね。小学生とかね、もうマスクして行ってますけど、ね、あれ本当かわいそうですね。本当かわいそうです、あれもね。なんか真面目な子はね、本当給食の時もね、なんかマスクをしてから食べてるみたいですね。なんか次女が言ってましたけど、マスクして食べるときだけこうパッと外して食べて、でまたマスクしてもぐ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 してね、そんな感じでなんかやってる子もいるみたいなんでね、ほんとね、このね一番楽しい時じゃないですか、言ったら小学生とかね、友達とね授業して遊んでね、そんな中ずっとマスクしとかんときっていうのはね、ほんとこれもう拷問ですね、かわいそうですし仕方ないですね。はい、だからうちの息子もね今1年生で、本当は学童保育でね児童館に行かせたいんですけど、やっぱり児童館でもねマスクをやっぱしとかないといけないんで、もうそれがちょっと、かわいそうでね心配なんで、もお姉ちゃんと一緒にね
お家でね留守番させてますけど、はい、まあね、一番上の6年生のお姉ちゃんがだいぶしっかりしてきましたんでね、うん、結構安心して、まあね、面倒見とってもらえるんですけど、はい、まあ、土曜日だけねお姉ちゃんたち昼からバレー行くんで、土曜日だけまあ学童保育児童館に行かすんですけど、お弁当も出してね、はい、そういったこともね本当心配ですね。はい、はい、で今から行く現場は設備屋さんのね廃材の、廃材をね入れ替えに行くんで、まあ、いろいろねまたここもいろんなものが混ざってますね、はい、重たい交換とかね、ビニールとか段ボールとかね、はい、木くずはあんまり入ってないんですけどね、設備屋さんなんでね、やっぱり重たいね鉄くずが多いですね、やっぱり太いね缶みたいな筒みたいな、ああいった切れ端とかね結構入ってます。だからね仕分けが結構大変ですね、はい、結構ねオイルとかね油もついてるんでね、うん、あれが作業服についたりすると本当厄介ですからね。洗濯物もね、もうあれですよ、普通のタオルとかね、そういう私服とかと一緒にもう洗濯できませんね、作業服はね、はい、別でやっぱりやらないとね、はい、欲を言えばね、もう外に二層式でも何でもいいんで、安い洗濯機置いてね、作業服専用の洗濯機をね、ちょっと作りたいんですけどね、本当は。2階にね、ちょっとちょうどいい、うちの2階にちょうどいい洗濯機があるんですよ、娘たちが遊ぶリカちゃん人形のね、全自動のドラム式の洗濯機がね、はい、あれでどうにかできんかなと思うんですけど ね、できるわけがないって、ね、もう暑さでもちょっとおかしいことばっかり言ってますね、脳みそが溶けそうです。もう運転しててもこの日差しでね、めっちゃ焼けますね、はい、暑いです、もうついしかも言葉が出てこない。あれこの辺じゃなかったかな、行き過ぎた。ここもねまだ2回ぐらいしか行ったことがないんで、行き過ぎたかな。結構もう景色がね一緒なんで、この辺は目印がないんでね、おう今蝶々が飛んできた。一面田んぼね、いいです。八本松の吉川というところに今向かっておりますね、はい、八本松も広いですからね、うん、これなんか牛炭亭ってありますね、焼肉屋さんか。あ、結構コース的な感じで飲み食い放題みたいな感じのお店でしたね、なんかちらっと、はい、焼肉も遠から行ってないですね。バーベキューなんかできんすね、バーベキューっていうか外で焼肉とかね、この暑さじゃちょっとさすがにできませんね。前はよくやってましたけど、真夏にね、ちょっとできません。はい、でここ今左側が今ちょうどあれですね、自衛隊の演習場ですね、はい、懐かしいと言ってもね、多分僕1回ぐらいしかここ来たことないんですよね。後期教育隊で広島帰ってきてすぐ辞めたんで、普通科の迫撃砲部隊っていうところに、迫撃砲ってありますよね、筒みたいなミサイルじゃないですけど、ね、筒みたいなやつにこう弾を入れてチポンと飛んでいくんですよね、あれ迫撃砲部隊、普通科の迫撃砲部隊にいましたね、はい、ほとんど広島の思い出はありませんけどね、広島での自衛隊の生活の、ね、思い出はありませんけど、過ぎたかな。え、まだよね。まあ本当ね、香川での前期教育隊の時はね、本当毎日が濃かったですね。いろんな意味で、あれですよ。訓練が終わってね、クタクタになって、部屋に帰りますよね、宿舎にね。そしたらもうヘトヘトになってるのに、部屋入った瞬間もう。全部ね、ベッドとかも棚とかロッカーとかね、私物とか全部外にぶん投げてあるんですよね、はい、
評価がね、その日のあの練習のね訓練の態度がちょっと怠けとったっていうのでね、もう全部屋の、私物とかベッドとか全部ね台風が来たっつってね、全部外に投げてあったりね、そういったこともありましたね。いろいろありました。これ本当に行き過ぎとるかな、これだいぶ行き過ぎたね、これ行き過ぎとるわ。ちょっとどっかで U ターンしましょうね。 U ターン、どこで U ターンしよう。はい、ちょっとねこれやっぱだいぶ行き過ぎてましたね。はい、うん、ちょっと道行き過ぎてたんで、ちょっと今 U ターンしてますね。はい、 U ターンしてちょっと引き返しましょう。暑そう、ほんま。あ、クーラーが弱かったのか。ここね、ちょうどいい。もうちょっと行ったらね、あの田んぼにね、セスナ機がね、止まってるんですよね。あの、個人の方が所有されてるんですけど、セスナ機がね、見えるかな？まだあるかな？ここすごいですよ。田んぼにね、よいしょ、OK。セスナ機がね、止まってるんですよね。個人の方がね、所有されてるんですけど、昔からあるね。これ本物の分をね、あ、これね、あの飾ってるみたいですね。はい、この辺通られた方はね、ちょっとすぐ分かると思います。めちゃくちゃ目立つんで、はい、めちゃくちゃ目立つんではいいんですけどね。現場どこだったっけな、これ。まあ今日はもうこれでね、大入れ替え行ったらもうこれを持って帰ってね、下ろしたらもう今日は終わりなんでね。今日は罪を着せずにね、終われそうですね。はい、はい、まだ迷っております。はい、今ね、だいぶ、ぐるっとね回ってきましたけど、まだ現場がないですね。どこだったかな、これ。田んぼしかないです、田んぼしか。ね、うわ、これ際の方、蛇が歩いてそうですね。蛇が歩いてるよ、これ。マジどこや。まあ、この景色的にはね、いいとこ走ってますけどね、本当内心ね、ちょっと焦ってますね。どこだったっけ、これ。ないよ。来る前にね、出る前にちょっとあのね、茶前くんに聞いたんですけど、連れに聞いたんですけどね、どこだったか。なんか学校が近くにあるって言ったんですけど、学校ないですね、田んぼしかない。どこだったの。あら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 、右行こうか、おばあちゃんもいるからね。よいしょ、はい、到着しました。あれからね、10分ぐらい田んぼの中ずっとぐるぐる回ってたんですけど、ありました、なんとか。さっきね、あのセスナ機のところで手前を左に曲がったのがいけんかったですね。ほんま、あの、なんならセスナ機のところ右行ったとこでしたわ。セスナ機のところ右行って 100m ぐらい行った右側でした。何のことはなかったですね。はいね、無事着きました。はい、じゃあ入れ替え作業していきたいと思います。よし、これ出れるか、これ。おっ、はい、今ね、入れ替えの作業が終わりました、ね。もう本当目と鼻の先でしたね。なんか皆さんもないですか、そういう時。ね、目的地まであと 100m とか 200m のとこでね、手前でちょっと曲がったりしてね、無駄になんかちょっとぐるぐる迷ってしまうというね、そういった経験はございませんでしょうかね。はい、ないですね。うん、今無事に、入れ替えができましたね。はい、これからドバに下ろしに帰ってね、今日の一日を終わろうと思います。今日はカレー作ろうかな、ね。よいしょ、この間ね、清原亜希さんがカレー作ってたんで、今日ちょっと真似してね、ちょっとあのトマトジュースね、入れてみようかなと思いますね。リンゴおろしたやつ、すりおろしたやつもね、入れてましたけど、まあそんな感じで、また
せスナキを見ましょうかね。せスナキをね、スナキを見てね、本日はこの辺で、終わりにしたいと思います。はい、で本日も長々とご視聴ありがとうございました。また明日元気にお会いしましょう。ごきげんよう、さよなら。